記号5日ロイター記号 -A スカイニュースは5日、メイ首相の暗殺計画が未遂に終わったと、関係筋の話として報じた。警察によると、急増した爆発装置のようなものをダウニング街の首相官邸に仕掛け、混乱を起こし首相を攻撃、殺害する計画があったという。スカイニュースによると、この計画はロンドン警視庁、情報局保安部、ミゴ、ウエストミッドランズ警察が少なくとも数週間かけて捜査を進めていた。首相の報道官は同日、過去12ヶ月間で9回の計画が阻止されたと明らかにしていた。